大丈夫だ、問題ない。ちょっとまずいかも。覚悟を決めましょう。これで使い方はさっきの説明でわかるが、サイコミュな。私に使えるか？気休めかもしれませんが、大佐ならうまくやれますよ。一撃で撃破か。一撃で。まだだ、まだ終わらんよ。
すごいすごい。やるじゃないか。レベルアップしました。さあ
すごいすごい。レディーゴー。3、2、1。